衰弱マッチが、衰弱マッチじゃない。ちょっと疎外感感じるよ。よろしくお願いしますモスです。お願いします。ちょっとやる前から4人パーティーっての分かってるから絶妙な緊張感ありますね。さあどうしましょうかね。お、めぐんだ。眠気覚まし薬1個だから割と近くから打たないと。クロちゃんスプバやね。うん、こういう、あ、小手かい。ここのね、加速がないんすよね。0.3 じゃなくて 0.2 なんで、これ。え、なんか、うめき声おじさん、なんかついてきてない?変態が。なんか変態がついてきとるんやけど。やめてくんない?え、なんか変態のビットリオがついてきとるんだけど。何、みんなで助けようみたいな感じ。助けれないよ。こいつら、よけも、これは怖そう。これはしっかりアンガーマネージメントは腐らないよな、この展開で。この展開のアンガーマネージメントは腐。絆とかついててキリアの位置報告してるのかな。もう VC でしょ今の絶対。もう言わずもがなでしょ今の動きは。俗に言う100のやつやんっていうやつやん。これ100のやつやんの。間に合うんだ今。これ霊化理論かもな、ひょっとしたら。これスプバやね。でも板はいい感じに使えてるんで大丈夫。そしてここでようやく血の恩恵の効果が入ってくるんだよね。でエイリアの炎を見ていくと。無感覚になってるからワンチャン襲えるかもね。寸止め回復だけちょっと見といた方がいいかも。予備動作?うん、この人チート疑いたくなるぐらい俺の動き見えてんな。あー、つけてそのまま救助か。そこまではワンチャン DS? あ、やっぱそうか。こんなに余裕かまさへんもんな普通は。
あーこれガチ勢やね、これは。これね、ガチ勢ですね、相当な。いやーこれはちょっとトーテム壊してたか、こん中の。これは無理これは無理すぎるちょっと待ってこれは無理すぎるで、さすがに。パーク見てみよっか。オフレコ、全力疾走、ベビーシッター解放。まあこの人は多分救助役なんだろうな。で、めぐみ DS。ああ、これは結構チェンス系やね。で、オポチュニティ。あ、でもこの人もいいパークつけてんな。逆境で、デジャブ。まあデジャブがあるから発電機もしっかりカバーできますよね、この2人で。で、オフレコで、逆境もガチガチやないかい。それとかさ、あー仕事終わって疲れたーって帰ってきて、あーご飯食べて、お風呂入って、子供寝かしつけて、あー明日仕事だけどちょっとだけゲームするか、ゲームボタンポチ、さあやるかーっつって1試合目あれだったら、次の日仕事頑張れないよな。ちょっと待って、おい、またあいつらじゃねえかよこれ。ふざけんな、俺。ちょっと待って。おい、また、ちょっと待って。さっきの奴らだよな、これ。見たぞ、俺。お前ら。ちょっと待って。ちょっと待って、さすがに無理。ちょ、さすがに無理っすよ、皆さん。もうやめ。そりゃ行かねえといけねえだろうがよ、こんなんはよ、みんな。こんなとこで弾けるかよ、男がよ。あのビットリューだけ要注意だな、あいつブロックに来るから。でも、あいつは多分、全く同じ構成でやってるから、クローレとか絶対に、でも俺、覚えた、さっきの構成。ちょっとみんな教えてくれ、こいつなんか、怪しいパーク持ってるやつ教えてくれ。クローレットが、あの消し持ってたよな、そういや。絶対あいつら同じ構成できとる、これ。しかも全員オフレコ持ってなかった？全員ではないか。ああ、もう一人目のやつからうぜえことしてきやがる、こいつら。一人目のやつから。おい、こいつら、ほんま、ふざけん！ふざけんな、こいつら、マジで、ほんまに。もう一人目のやつからゴリゴリブロックする気満々で来てるんやけど、もうやだ、もう。もう、ちょっと誰か警察に通報しといて、この人たちのこと。ちょ、怖い、おい、ふざけんな、お前ら、マジ。こい、くそ、こいつら、お前。ちょ、待って。一人持ってけたらオッケーにしない、これ。あ、もう一釣りで俺の勝ちにしてくれ、ちょっと特別ルールで。まあまあまあ、ちょっとなんかこれねえ、ちょっとこれもう国からあの報奨金欲しいんやけど、これ国からねえ、無理なんですけど、こんな。ちょっと国から支援欲しいです、俺。めちゃくちゃいいとこで待ってるやん、あいつ。待てよ、とりあえず一人連れたからね。はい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 、これ全力疾走多かったよね。はいはいはい、オッケーオッケーオッケー。こいつら全力疾走なんだよ、全員。
デッドハートおらんかった。読み勝ちするわこれ。いやこれ横顔なんですよね。横顔買ってくんだよね、こういうとこしっかりと買ってくんだよ。俺結構チェイス勝ちしてるからね、割と買ってくのよな、こういうとこは。あれ勝つんじゃねこの試合。あれ、えこれ勝ちある、ちょっとしてやけど。あれね、俺勝っちゃうんじゃないこの試合。なんならちょこれ国民栄誉賞欲しいです、これ勝ったら。冗談抜きで国から何かしらのやつ欲しいよね、彼ら倒したら。それ当たらんのや、それ当たらんのやつか、当てれんのや今の。ペガサスのように、いやこれない、隙間ない、よし。待って、ほころび生まれてない相手なあ、さっきの俺だよ、借りを返しに来たぜ。いや安心感なかったよな彼ら。待って、ちょっと待って待って待って、これ癒しの輪なんすよ。でリージョンのバッチバレてるな、これ回復してないな。でこれ味方に回復してもらう予定ね。いやこれありますよ、ブロックするよな、それ待ってたんだよクローデットさんよ。オッケー、来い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 、殴るぜ殴るぜ。いやある、いや絶対 DS 持ってなかった、もろた。よっしゃ、でかいでかいでかい、ほころびが生まれた。牙城を崩すぞこいつらの。よっしゃ、一矢報いるぞ。よいやいやいや、しよしよし、マジで初動完璧ある、ほんまにある。はいはい、いやこれ相当きついよ、ちょっと空気悪くなってるからね。ほんで、はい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 、もう分かってますよあなた方の手口は、分かってますよ、今回は勝たせてもらいますよ。天使の羽が見えましたね今、ララちゃん、ララちゃん、どうします、ララちゃん。ビットリオの姿をしっかりと確認していく。いやまあまあ、この人はこれはうまいからな、しゃあない、これはうまいからしゃあない。これ飛べ、よし、あと1回倒すからね、オッケー、よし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 、これでオッケーオッケーオッケー。さあかけていくよ、フェイントかけていくで、あーはーい、オーライイエス、オーマイガー、わっ、オーイエス、オーイエス、オーマイガード、アメイジング、ピザポテト、オーケー、センキュー。
なんかクロレットうまいな、お水今の。オッケー、これオッケー。まあまあこの辺はしっかりしてますよね、さすがに。さっきの見せられてますから僕も。でまあこれ板倒しっかり見て飛ぶ。クローレットだけ DS だからそこだけ警戒しよう。多分カバー来るな。まあ、トンネルやだよね。いやもうブロックで殴るやこれは。一人カバー来たら絶対発電機遅れるから。ああもう何それ、もう大丈夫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 、絶対大丈夫。加藤チェンス勝ちしよう。渇望仮面がやってきた、渇望仮面がやってきたよ。はーい、もう読み合いは勝てるという絶対的な自信があった。よし、さてどう料理しようかね。先ほどはケチョンケチョンにやられたからね。うわもうさっきのが効いてるからマジで気持ちいいこれ。よし、クローレットはもう絶対衰弱に入ると考えて、ここは落ち着いて、ここはもう距離縮めるだけでいいからね、策的と。大丈夫大丈夫、クローデットは絶対に1分間は衰弱入るからな。入った。しかもアイアメール持ってなかったよね、そういや。これだけ手強い、この人だけ。大丈夫。このビットリオだけマジで俺のオーラ見えてんのちゃうかぐらい手強いから、そこだけ気をつけよう。オッケー、ここでタケチェン窓枠飛ぶな、多分ほぼほぼ飛んだね。でも飛ぶと終わりなんだよね。はいと、これを勝負していいっすか俺、エイリアの本能で。男見せるわ。なんか変なアドモン使ったよな、小屋ハッチだっけ。イエース！しゃあ！ふぅー！脳が溶けてゆく！これは脳溶けちゃうよ。あぶねー、気持ちいい。私には叶いませんね。いやまあさっきボコボコにされたんですけどね。
はい、構成変えてきてなかった。あざっす。